ナンパには興味なかったんじゃ。勝負にはこだわりたい。問題点は分かってる。お前の欲望が丸出しだからだ。あっ、ダメ、責任逃れだ。事実を言ったまで。そういう真田さんこそハズレばっかじゃないですか。だと。こうなったら現場リーダー、どっちが悪いと思う？俺は勝負にはこだわるんだ。そうだそうだ、そんなんで納得できっか。しかもお前ちゃんと考えて答え。どうした、何かあるのか。涙よ、憎いぜ神様。つうかマジかわいい。確かに、やっべえよマジで。これとりゃ今までの負けなんてチャラでしょう。ここは一つみんなで行かずに一人ずつ慎重に行く作戦でどうすか。よし採用だ。よしなら順番決めるっすよ。勝った人から時計回りで。最初はグー、じゃんけん。やり勝ち。じゃ俺1番、真田さん2番、お前が最後ね。よし、もし暇してたら話でもしね。一人よか楽しいんじゃねえかな。人を探しています。へえ。あなたではありません。切られた。予想以上に早かった。あとは俺が勝つだけだ。まあ君、海が好きなのか。何でしょうか。あ、いや、海はいいよな。トライアスロンの選手はプールでの練習が中心の選手より、海で鍛えてる人の方が強いらしいぞ。やはり。意外と話せてんじゃないか。そういった情報は私には必要ありません。お前よりも長続きしたぞ。
大じゃねっつの。なんか俺もう泣きそうっす。泣くな、俺まで惨めになるだろう。というわけだ。お前が何とか拾わないとトラウマになっちまう。俺は負けてない、負けてないから、あとは任せ。よく聞こえねえ。てか、なんかびっくりされてんぞ。やばい、俺らも突撃するっす。あなたはひとまず危機回避を優先します。それに確認は静かな場所でないと。お前何言ったわけ？走って逃げるって絶対なんかやっただろう。つかお前、追いかけた方がいいって。余裕かましてる場合か。とにかく謝ってこいな。出なきゃ共犯になっちまうだろう。今行けばまだ間に合うって。間違いないです。見つけました。あなたをずっと探していました。私の一番の大切はあなたのそばにいることであります。なんだそりゃ。そんなありかよ。バカな、どうなってる。声もかけてないはずだ。やっといた。どこ行ってたの？探したんだから。というか、皆さんなんで水着で森の奥に。たく、こっちは大変なことに。って、あれ？その子誰？聞いてくれ。実は少し面倒なことが起きてる。休暇中にすまないが、すぐに戻って戦う準備をしてくれ。いや、準備はいいよ。探し物は見つかったからね。どういうことですか？やれやれ、探したよ。勝手に出たらダメだろ、アイギス。いや、心配かけてすまなかったね。もう大丈夫だ。あの、戦車を追うとかいう作戦はどうなったんですか？ああ、それもう完了だから。アイギス、こっちへ来なさい。
彼女の名はアイギス。見ての通り機械の乙女だ。はじめまして、アイギスです。シャドウ総統を目的に活動中です。今日付けで皆さんと共に行動するであります。嘘、まるで生きてるみたい。信じられん。かわいいけどロボなんだよな。10年前シャドウが暴走した時の保険として対シャドウ兵器というのが計画されてね。アイギスはその中でも最後に作られた一体、そして唯一の生き残りなんだ。対シャドウ兵器ということはまさかペルソナ。はい、ペルソナ故障パラディオンを扱える仕様であります。彼女は10年前の実戦で大怪我を負って、ここの研究所で管理されていたんだ。なぜ今朝になって急に再起動したのかいまいちはっきりしないんだけどね。まあこれから仲良くしてやってくれ。精神が備わった対シャドウ兵器、すごい、すごいです。あのところでさ、ちょっと確認したいんだけど、あなたさっき彼のこと知ってる風じゃなかった？はい、私にとって彼のそばにいることはとても大切であります。人物認識が完全じゃないのかもね。それとも寝ぼけてるってことかな。そいつは興味深いぞ。まそれは後で考えると。知ってたなあ、みんな知ってたかい？実はここいろんなレジャー設備がずらり揃ってるんだよ。テニスコートにプールバーに、あとカラオケなんかも完備らしい。聞かせちゃおうかな、僕のメドレー。花の屋久島旅行も早3日目か。明日はもう帰るだけだし、正直3日じゃ短えよな。まあでもそれっぽっちの割にはいろいろあった。元気だなあいつは。昨日の晩はほとんど寝られてないはずなんだが。何かの任務でしょうか。そんなんじゃねって、ただ遊びに来ただけだ。そういえばアイギスは遊ぶってわかる？もちろんわかるであります。娯楽は心の栄養です。おお、そうそう、結構普通に話せんじゃん。とりあえず帰る前に一遍くらいちゃんと泳ごうぜ。あ、ちょっと純平くん。アイギス、塩水につけて平気なのかな。そんなヤバじゃないでしょ。皆さんもご一緒されるのがいいであります。一人だけが楽しい行動は本当の遊ぶではないであります。めんどいな、変なとこ律儀なんだから。私たちも行きましょうか。そうだな。どうだい、楽しんでる？いや、いろいろあったけど
なんとか今日は終日羽を伸ばせそうだね。真田さん、何してんすか。真田さんの番っすよ。俺の番って何をやってんだ。楽しそうでよかったよ。明日のことだけど、帰りの船の時間は言ってあったね。僕は多分先に港へ行ってると思う。朝早いから遅れないようにね。はい、伝えておきます。じゃ、寮に帰ったらまたよろしく頼むよ。あいつらだ。ああ、あの三人が例の。本当だ、来てんね。バカ、行くぞ。お前らか。なぜ他の者は私を見るたび姿を隠そうとするのでしょう。まるで路地裏のネズミですね。さあな。ジン、彼にカプセルを。悪い。礼はいつもの方法だ。町屋。今回は代価をいただく代わりに話を聞かせてほしいのです。あのペルソナ使いたちが何やら騒がしいのですよ。彼らはこのところ月が深淵になるたび宴に繰り出す。あの塔にも頻繁に立ち入っている。なぜあんな戦いを始めたのです。知っているのでしょう。言えませんか。仲間だからですか。違う、俺はもう連中の仲間なんかじゃねえ。では教えてください。離れてた身だ、詳しいことは知らねえ。ただあの敵を全部やれば掛け時間やあの気味の悪い塔が消える、そう聞いてる。掛け時間を消すということですか。は？どういうことです。なぜペルソナ使いが影時間を消すなどと。しかもあの滅びの塔までも。ああ、滅びの塔だ。あんな不気味なもん消せるってのは試すだろ。タカヤ。ええ、分かっています。今さら戻れっかい。俺の力はもう昔みてえな純粋なもんじゃねえ。Yeah.
がぶち